おはようございます。ティネと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。先日ですね、私はついにやらかしました。電車で、その日はちょっと朝からね、ちょっと朝から昼にかけてちょっと用事がありまして、で、帰りの電車は、まあ、平日なんで空いてるんですよ。座れるわけですよね。座って、寝て、起きたら、どこがここだっていう場所に もうかなりね、自分の本来の駅をすっ飛ばしてね、とんでもない場所にいたね。どこだここはってキョロキョロしたのね。まあ、もちろんその後ちゃんと反対車のね、電車乗ってね、帰ったわけですけど。いや、もう、なんで電車ってやっぱあんなに居眠りしやすいんだろうね。今回使っていくモンスターは、シャドウサタン、ナイトリッチ、デビルアーマーというわけで、まあね、ドルモアが使える単純なチームなんですけど、今回のチームは、今回のチームの趣旨はですね、マスターダブルスキャンにあります。マスターダブルスキャンっていうのは、まあまあ、概要にちょっとテロップ出しとくわ。まあ、いろんなカードを使ってモンスターを強化できることなんですけど、それだけじゃないんですよね。例えば、何も考えずにスキャンをしてしまうと、弱くなることだってあるんですよ。特定の属性に弱くなるとか、そういうことが起こり得るわけですね。200って。おお、よく動いたな、お前。行くぞ、ダークインパクト。放射ドン。今回はですね、かなりね、ひどいことになってますよ。あっと、これは嫌な予感がします。66。ああ、まあまあ、こんなもんなんだ。嫌な予感がすると思ったけど、大丈夫だったわ。竜巻起こし。大丈夫かな？ほう。おお、大丈夫だな、思った以上に。思った以上に敵の火力が低すぎて大丈夫になってしまっている。ダークエッジ、せーの、よいしょ！オッケー、よー。さあ、呪いの釜。あ、これはね、ナイトリッチがね、皆さんは、ナイトリッチに対してどのようなイメージを抱いてるかによるんですけど、ナイトリッチって、打撃に強いじゃないですか、本来でしたら。今回はですね、マスターダブルスキャンによって、ナイトリッチが打撃に弱くなってます。で、こいつに至っては、ええの、こいつに至ってはね、もっとひどい目に遭ってますよ。あー、これもね、ナイトリッチがね、バシバシにやられますよ。キンキンキンって言ってんのにこのダメージですよ。キンキン言ってんのにこのダメージはまずいです、非常に。皆さん大好き、ナイトリッチが打撃に弱くなりました！今回のマスターダブルスキャンにより。あー、ひでえな、こりゃ。今回はナイトリッチが打撃に弱いというね、マスターダブルスキャンの穴ですよね、言っちゃえば。何も考えずにマスターダブルスキャンをすると、痛い目を見ます、本当に。普通に称号の方がいいかもしれないっていう。それを知るにはね、攻略本を買ったりとかするしかないんですけど、まあ、それがね、このゲームのね、マスクデータといいますか、ね、難しいところです。竜巻起こしが意外と大丈夫なんですよね、ダメージ的に。ちょっと意外なんだよな。ロケットストライクはね、ナイトリッチにね、打撃の硬いはずのナイトリッチにキンキンいきます。キンキン言いながら304出してんのはね、もう意味わからんわ。で、呪いの釜を今からナイトリッチが100以上受けるのもね、意味がわからんわ。なんでお前が呪われてんだよ、んで。さあ、ほとんど高校となってしまう、闇の騎士団、18。こら。 まあ、しゃあない、かまっちがおるでな。なんで呪い側が呪われてんねんな。さあ、ここで決めてくれ。あ、来たね、いいね、それ。暗黒の呪文を放つ。はい、よいしょ、オッケー。 こんなんでやっていけんのかな、こいつら。まあ、テーマとしては弱いナイトリッチですよ。となるとですね、横の2体も 弱いです。はい。デビルアーマーに至ってはですね、まあ、攻撃呪文に対してはめちゃくちゃ強くしてあります。なんと。
はい。でも、属性攻撃に対しては、ほとんど弱くしてあります。ただ今回は属性攻撃を使う相手がほとんど存在しないので、相手に。あまり気になりませんね。不思議な帽子がね、ナイトリッチにやっぱり打撃弱点の、おーわー、ラリホーだよ。なんかさ、ここら辺で負けたら笑うからやめてね。嘘でしょ？嘘でしょ？ちょっと、お前らさ、お前らさっきから低たらくどうなってんの？ちょっとお前らの低たらくは。あー、デビルアーマーまでこのありさまか。デビルアーマーは、呪文には強くなりました。それ以外がダメになりました。なので、下手にスキャンするより、もう、ショゴの方が強いです、こいつらは。頑張ってくれで、シャドウサタンはですね、身の守りがた、ね、150上がりました。あーっと、しちゃそうだ。身の守りが150上がってます。シャドウサタンは、なんと。代わりに素早さがね、遅くなりました。一番この中でマシなのがシャドウサタンですね。はい。スキャンの中で一番マシなのはシャドウサタンです。素早さが遅くなったぐらいなんで、身の守りが上がったっていうだけなんで、まあ、まだ許せない。痛えなぁ。痛えなぁ。このターンに決めないとやばいぞ。気をつけてね、お前ら。行くぞ！お前に悪夢を見せてやろう。必須、ナイトメアソーの、微妙なダメージだ。素直に、やった方が強い。ダークエッジ！いけ！よいしょなんでこのメンツでギリギリなの？あれ？なんか嫌な予感がしてきたんやけど。勇気溜まりきってんねん。だいやー、ちょっと逆に普通の戦いの見たかったかも。宇宙衛星スラブスター召喚と結局やないか。逆にさ、これ勇気フラットの戦いちょっと見たかったな。打撃弱点のナイトリッチどんなことになっとったやろうが。じゃあ魔王戦行きますか。うん、仕方ないんだよね、このままじゃ。さあ、相手にする大魔王はですね。まあだって、仮にもデビルアーマーもナイトリッチもなかなか強いモンスターですよ。シャドウサタンはちょっと置いときますけど。なので、相手にふさわしいのは地獄の帝王と判断いたしました。相手は、地獄の帝王、エスタークということによろしくお願いします。さあ、ナイトイッチたち、これを超えられるか？こんなナイトイッチに打撃飛んだらすごいことになるぞ、これ。さあ、始まりました。まあ、シャドウサタンが狙われることはあんまないんじゃないかな。身の守りがシャドウサタンはめちゃくちゃ上がってますんで、スキャンの効果で。だから、受けるダメージもそこそこにね、減ってくれてると思います。さあ、エスタークから動いてきたよ。地獄の竜巻来たよ、ま、どうだうおーやめろどーおー硬い硬えー素直にお前ら、ただ単純なスペックそれただのスペックお前らの。お前らのスペックじゃねえか、それただの。まさかのね、普通の自分のスペックとを生かしてね、なんとも耐え切ってしまいました。シャドウサタンがね、多分ね、マスターダブルスキャンの OK あると思うよ。身の守り150ってだいぶ上がってっからね、言っちゃえば。それも相まってね、だいぶ軽減したね、地獄の竜巻。さあ、問題はここ、帝王の一撃をナイトイッチが食らうと多分線飛びます。ナイトイッチ、ナイトイッチが打撃に弱いっていうのはね、想定外のことが起こるからね。あ、それもやばいなぁ。ちょっとそれもやばくない？大丈夫かな？デビルアーマー全てのね、属性攻撃に弱くなってっからな、おい。普通の体勢でさ、良かったものを、変にさ、いじったせいで、めっちゃ食らってるもん。目立たないな、シャドウサタン、こう考えると。まだ、このターン行動しないから。このターン、攻撃しないから大丈夫だ。焦る必要はない。ここを焦っちゃうとダメだ。大丈夫、全然いける。こいつはね、意外と遊ぶから。ダークエッジ、せーの、はい、オッケー。大丈夫、トドメボーダーには乗るな。瞑想から入る。瞑想から入られた場合っていうのはどうしようかな。次のターンも瞑想する可能性があるけど、
これ塩梅はブレスを防ぐですね。正直言うと塩梅はね。じゃあダークインパクト打って、あーそれはひどいね。まあまあまあ、でも単純になんだ、思った以上のダメージは出ていない思った以上にダメージを食らっていないっていうのがね不思議なところでございますが、思った以上にダメージを食らっておりません単純にこいつのスペックが高いからでしょうかね。シャドウサターも覗いて、シャドウサターも覗きますよ。デビルアーマーとね、ナイトイッチが単純にね、耐性がなかなかいいタイプなんで。おっと、ドルモアでした。あ、やべえ、俺見るとこ間違えた。やべえ、ドルモアだ。ミスった。王者なんてごめん。え、耐えろ。え、もう、あ、いや、あ、え、あ、え、あ、ちょっと待って、デビルアーマー。デビルアーマー。デビルアーマー？デビルアーマーどうなってんの今の。デビルアーマーどうなってんの？デビルアーマーどうなってんのちょっと今の。今のデビルアーマーどうなってんの？そうか！デビルアーマーの暗黒耐性が。ちょうど40か、だからかいやー、まさか自分のポーンをカバーしてくれるとはねよかったよかったよかった。でもドルモアなんかでよかったわ。もともとこいつは全員暗黒耐性あるからなそれにしたってあんまりだったけどな。さあ、なんだかんだでここまでやってまいりましたまあ単純にさ、もうあれだね、ナイトウィッチとデビルアーマーのスペックが高いんだろうな。そのおかげで普通のエスタルクは難なく突破することができました。さあ赤目はどうでしょうか炎と氷を使うようになったんでしょう。で HE6500 なんでしょう。いけっかな。問題はどうだろう、マヒャドとか大丈夫かな。地獄の豪華炎攻撃、シャドウサタンとかはさ、身の守りがいくらあってもさ、意味がないですからね。まあ、一旦目はとりあえず、例のごとくで。ここは例のごとく。まあ、帝王の怒りね。誰に行くんだろう、大体、これは、今回は誰に行くんだ、ああ、元から体勢の悪い、あいつ、これ元から体勢が悪いからか、君は。あれだ、デビルアーマーに弱体化のさ、スキャンしたのにも関わらず、デビルアーマーに行かないっていうのはさ、このシャドウサタンが逆にさ、それ以下だったってことか。デビルアーマーがもはや今回優秀まであるからね。なんか知らないけど。弱いコンセプトで今日組んできてんのに、デビルアーマーが意外と頑張ってんだよ。この立ってるだけにしか見えないデビルアーマーがね。でもダークスラッシュはどうかと思うけどな。俺は行くぜまあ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 のダメージ出たな。おお、いいね、ちゃんと選んでんね。ダークインパクト放射、よいしょ、オッケーよ。さあここからですよ、ここからの試合流れが大事だね。どうひっくり返ってくるかな。やべえな。でもデビルアーマーはさ、全呪文に耐性持ち合ったから、デビルアーマーには耐性期待できますね。せーの、ドン、123 123? デビルアーマー超硬くなってんじゃねえかよ、お前。カチカチやな。あれ、もしかしてデビルアーマーって強い？いや、強いんだけどさ。こんなに強いか、デビルアーマーの呪文大事で。ナイトウィッチは元々の体勢でだいぶ経験しましたね。はい。ナイトウィッチのね、元々のスペックがね、ものを言わせております。いい勝負だ。ただこのターン帝王の一撃食らいたくないな。ええ、ナイトウィッチ打撃耐性がない、いけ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 よなんでナイトウィッチが1400目標だ、あかんねん規格外のダメージしてたな今、すげえな、規格外のダメージ出たぞ今ナイトウィッチが1448食らうとかさ、もう考えられへんで
どうしよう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 、もうダメだ。え、もうダメだ。もう今もういけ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 、やるもんやっちゃえ、やることやっちゃえ、やることやっちゃえ、やれることやっちゃおう、やれることやっちゃおう。SP も使っちゃったしな。よっしゃ、行くぞ。極大暗黒呪文ドルモア栄翔くらえ。最後のあがきだ。割と出たな。おっと、相手の攻撃、3%、 お前何もいいとこない、避けろ。身の守り150してもさ、食らうもんは食らうよな。